恐怖の弾き語り、手が勝手に編曲していくシリーズで、これはもう昔の曲なんですけども、はい、花嫁という花嫁というね、ただもう花嫁っていうことなんですけども、今はもうやっぱりですね、この結婚制度っていうのがもう崩壊、完全崩壊してますので、はい、結婚制度はもうなくなると思いますね、はい。まあ、結婚制度だけじゃなくて、いろいろどうなんでしょうかね、まあ、だから惑星メーテルの崩壊と私は長いこと言ってきましたけれども、もう本当にもう歯車がどんどん外れてる感じが、まあ、してるんですけども、で一挙にドドッと壊れるのはいつかなと、そういう話がねいっぱい出てますけどもね、はい、ツイッターとかね、まああと、まあ、そういうことを話してる人も YouTube にもいっぱいいらっしゃいますんでね、はい、はい、そういうことでですね、まあ何にも感じない人は感じないし、関係ない人は関係ないのでですね、でもまあ関係あると思いますよね、やっぱね、全部がね崩壊すればね、やっぱり関係、自分だけどうなるっていう、ずっと平気なままっていう人はそれはいないと思いますので、私もそういうことずっと言ってきたんですけどね、ずっとね、公務員の方とかね、まあ、公務員ですよね、公務員の方、やっぱりですね、どうなんでしょうかっていうことでですね、やっぱりですね、やっぱおかしいことはね、おかしいって言える社会じゃないと、やっぱり良くないと思いますね、はい。この曲ですね、すいません、イントロはですね、イントロも歌います、はい。でピヨピヨ譜面はね、こう簡単です、こういうことですね、はい。で楽譜はですね、これ有名な曲なんていっぱい売ってると思いますのでですね、はい、いろいろご購入していただいて、はい、ピヨピヨ譜面はもう簡単です、はい。ルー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 ル、こうなりますね、これなんかから移したんですね、はい。ルーここから歌ですね、ルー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 、あ、いい曲ですね、ルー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 、ことですね、はい。あとはまあそんな一緒だともちょっと中間違いますけど、はい。で、これのこの押さえ方を覚えたらですね、手が勝手に、ちょっとリズムをつけてみたいと思います、はい。ルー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 ルリズムなしでもいいですね。ちょっとね、泣きそうになってきますね。あとは一緒ですので、はい、あともう自由な編曲でですね、このトゥルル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 、これを覚えちゃえばもういろいろできるようになると思います、はい、はい、では花嫁という曲でございました、はい、ぜひ弾いてみてくださいませ、ありがとうございます、はい、失礼します。